ークソウルすり続けていこうと思います。今回は DLC したいと思います。こいつの会話はもうこれはもう飛ばしていいでしょ。願いを聞いてやろう。聞いてやるから、ソウルよこせ。レベル上げてみて。そういえば前回からレベルを結構上げまして、重量、体力を4増やして、持久力を4増やして、筋力を1ぐらい増やしました。確か2でしたっけね。1から2、増やしました。イベントスキップしちゃったよ。闇おぼろ。そういや闇おぼろ取ってねえな。もうイベント開始できねえけど。グレさん死んじゃったんでね。そういえばアーバレストも装備しました。言い忘れてました。はい、アーバレスト一番いいんだよね。当選。How very rejoice, my new friend. For this is a true, the cold, quick, the おい、意味人じゃねえ。お前、俺を誰だと思ってる。アルバ全然こすれないさんだぞ。おし、白麗さん。今回も呼ばせていただきましょう。なんかもうこれ協力動画みたいになってる。どうぞ。協力して攻略していこう。今回はちょっとスーパーアルティメットウェポンザすんげえアルティメットウェポンザグッドめちゃくちゃ短いかもしれないんで、その単語は何だと思うかちょっと見てみる。そんぐらい短いんで、白麗さんにはもう申し訳ないですね。カラスマラまで行きたいと。白麗さんにはね、あそこまで行ってもらうとちょっと分かりづらいんですが、ちょっと決別していただきましょう。この動画はやっぱぬるゲーにならないように、味方は1手をアリアンデルはね、凶悪レベルのヒル何パーでやること10何パー何パーとか何回も打ち上げだ。打ち上げ花火じゃん。あそこに打ち上げ花火がある。アルティメットボーン。これ急いで左に沿って歩いてください。初心者の方というか、これからまた周回回してるのするよって方はこっちから行くことをお勧めします。なぜかというとそのままする。スパーマ最強火力としてスパーマ&火力強い。スパーマ火力どうだ見たか。スパーマ火力スパーマと火力がある時に敵などないのだよ。とあといろんな意味で強くなりました。その間にいろいろイベント進めていろんなやつ倒してたりします。よし、なんとかの巣窟、ほこらの巣窟って合ってますかね。ほこらんだらの巣窟。石柱の顔が強い。切るなよ絶対に切るな。闇で見て真似すんの急げ。バツ長押し壊れるぐらい長打ち。やばいめり込んできた。やばい壊れる前にまたできない。めり込んできたかも。やばい危ねえ。
薬さん、お薬害薬のことか。お薬って害薬。一応これダメになる。よーし、ビルヘルムさん。 You look no bell tolls. Oh, no matter. If you've lost your way now. 中に入る。アリアンの礼拝場ですね。お薬です。よし、フリーズさん。いいから、よし、これできた。おう。バイバイ。はっはっは。どうよ。あれ来たね。はい、来た。はい、来た。やっぱ読めるんだよな。特大両手持ちはパリできねえぜ。からの。よっしゃった。ギディなんとかさん、スマルグスさん、ありがとうございました。役手を果たすゲイディさん、壊してきやがった。仕方ねえ、降りよう。お薬さん、行くぞ。よーし、オッケー。結構陽気な感じの喋り方も。なんかアイテム持ってた。ちょっとあの人にふさわしい品用意した。これとか100点。拾ってくれない。最後にめちゃくちゃうまい。薬大好き人間。どっちにサーベルあるの？サーベルどこ？サーベルこれじゃないもん。もうちょっと奥よ。サーベルもうちょっと奥だ。ジャックと。このジャックとの真ん中に不安定なんだよね。ここで死ぬケースを何度もした。自分もそのケースになる。ジャックと豆抜け死亡コレクションみたいなのができてもおかしくないぐらい死ぬんですよね、ここで。めちゃくちゃむずいんです。あったサーベル。サーベル。てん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 。今回のまあいっか。一応そういえば陽の庭の方はやらないことにしました。アイテムだけ6回で拾ってたんで、どうしようかな。残り物使って、そしたら行きますか。霊体さん呼んでないけど、別にいいだろう。勇気のサーベルだけ拾えて、あれなんかいる。気づかない。あんなの気づくわけねえだろ。こんな雪景色であんな白いのにかかる。困る。よーし、来たね。ヘッドショット。もう一発。よっしゃ。ソウルはもういらないので、残り火のいい調達法に思いついた。よし。
DLC マップはね広いね。 DLC 通称ダウンロードコンテンツ。ダウンロードコンテンツの DLC だ。ほんじゃこっから虫タイム発動。虫タイムちょっと虫タイムの準備する。ちょっとよし OK。 虫タイム発動。出てカラス虫タイム。なんでアイテムだけ拾ってみる。ははは、私はルパン3歳。私はルパン3歳。ホクホクのじゃがいも3歳だ。私のキャラのね、名前はね、ホクホクのじゃがいもって意味ですけど、じゃがいも好きだ。I like baked potato。なんでいきなりマイクラに持っていった。持っていった。ゲームつけてよ。Oh, my lady must see flame, and you have only to show her you are Ash. ああ、そうだ。なんで聞いたし。肺なのに体験持ってる。ってことで今回ここら辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。